ご覧のように、第0話、石川第二高校のリードして前半戦を終了しました。第2より、今回、中継に変わります。ドクター販売、ご案内を申し上げます。第1、応募案内センター。今回、こちらで1000円で販売しております。挑戦者におかれは、たくさんの情報が含まれております。